いい感じ。はい、これピアノ。どうぞ。まずはオードブル攻めから。なぜだ。オードブル攻め。四。で、次は和食に変更します。和食。で、そばと締めてデザートに行く。食べるか。ね、めちゃめちゃ食べるね。うん、ちょっとずつしかない、こういうのがいい、うん、スモークサーモン、うん、うまい、うん、こう焼けたら自分でこう焼けちゃった、うん、すごい、ね、あの子って赤いの、一緒に受ける意味大事、うん、うん、うまい、合うでしょ、もうワインのつまみで、うまい、果物は違うよ、うん、フルーツどうしてるの？いや、大丈夫。フルーツ美味しいの？せっか美味しいじゃん。いや、小さくて本当に違う。ちょっと気まず。全然いいんだ。YouTuber じゃん。美味しい。そっちがさ、これ、食べないと。あ、そういうの出ちゃったできないやつ。出ちゃうの？どうある？え？ YouTuber でしょ？うん、見てください、このジャリー超美味しそうみたいなことやればいいですもん、そう、どうやってこうやって、いるいる、こうやってこうやって、あーすごい、見たことある、行きます、2回戦なんだこれ、これタイチャツ、タイチャンズペッパー、タイチャツ、食べなめ、うん、だしが、うん、作ったら体が温かくなる、うん、それでまた眠くなって寝る、うん、一口、うん、これ何、ごま豆腐みたい、これゆず風味、あ、ユーズ、え、でもこれもだよ、どうコーヒーなどだ、うん、うん、パンナコこれうまそう、パンナコって何のこと、一休みにするには有給使わなきゃいけないだろうね、販売商品が来るから、うん、それこそ電気やつを食べるじゃん、うん、まだいろいろこっちだね、うん、予定が合わないし、あと何だろう、これだってそんな豆腐じゃなきゃ箱根とかだったらすぐ行けるじゃん、結構車だと思うんで、うん、やっぱモンブランでも甘いな、うん、和風の甘みが、ケーキとかあんことかは大丈夫、
栗とかさつまいもとかかぼちゃの甘さが嫌いなの。逆だ。あんことか嫌いなんですよ。ああ、なるほど。あんことかは大事。あんパンとか。もうたまらんね。ピスタチオ。何それ？ん？ピスタチオ。何だっけ？あ、違う。チーはね。うん、間違ってはない。あと、何だっけ？うん。ペン。シャコラ。こんなこと。こんなことちょっと硬い。硬い方が美味しくないかな、こと。硬すぎ。ちょっと硬すぎるな。うん。甘かったって何なんだろう。よくわかんないだって。ダメじゃない。プリンじゃないし。ねえ。生クリーム。それなんだっけ、いちごクリームだ。それなんだっけ、いちごクリームだ。大丈夫。クリーム塗った？クリーム塗った。まだコラーゲンたっぷりだから大丈夫じゃん。どんどんカタカタしてきちゃうんだ。あ、これパッチョだ。パッチョじゃねえな。え？何これ？一個抹茶飲んじゃう。パッチョか。うん。結構濃いな。これのはさ、全部冷凍で、うん、あるわけ。それは何？解凍してたっけ？解凍してたの。で、こういうのを作ってるメーカーが集まってる町が新潟県。そうなんだ。工場、あとパイタも工場多い気がする。物流センターみたいな。パイタもそうだね。ね、パイタ多いよね。